全な選挙の活動の空間を守るために皆様にご協力をいただきたいと思います。私は杉並区長の岸本聡子です。どうぞよろしくお願いします。まずですね、私これは区長として少しだけ時間をください申し上げたいんですけども、大雨が断続的に降っております。台風7号、8号が接近しております。